裏世界ラボ。彼の名はキム。中国広東省に住んでおり、今日は旅行でとある山に来ている。うわあ、さて顔でも洗うか。おお、そうだ、ここは水道がないんだったな。彼は庭の湧き水で顔を洗った。ふう、気持ちいい。最近忙しかったから、たまにはこういうのもいいよな。この時は特に何も違和感は感じず、旅行を楽しんで帰ったのだが、その半月後。うわ、まただ。おかしいな、最近やけに鼻血が出るぞ。キムは1、2日に1回鼻血を出すようになっていた。それにウェクシュ、鼻の奥がかゆい。不審に思いつつも、そのうち止まるだろうと数日放置していたが、鼻血はその頻度を上げていくばかりで、全く収まる気配もない。やがて毎日鼻血が出るようになり、さらにひどくなるむずがゆさに耐えきれず、彼は近所の病院に駆け込んだ。もう10日も断続的に鼻血が出てるんです。血管でも傷つけましたかね。とにかく見てみましょう。なんだこれは。鼻の奥でうごめく何かを医師が発見した。その時はその何かの正体がつかめず、キムさんは医者が勧めた大病院に転院することになった。大病院の担当医が鼻腔鏡でキムさんの鼻を覗いたところ、これはかなり大きいぞ。全長 2.5 センチほどの茶褐色の物体が鼻の奥で動いているのを確認した。キムさん、何か心当たりはありますか？最近不衛生な環境に行ったり、不衛生な水に浸かったりしたことは。不衛生な、そういえば1ヶ月前湧き水で顔を洗いましたけど、でも綺麗な水でしたよ。それだ。え、綺麗に見えても山の水は消毒がされていません。そのため虫やヒルが住んでいることがあるんです。あなたの鼻の中に住んでいるのはおそらくヒルでしょう。ヒル？ヤマビルではなく、哺乳類の鼻の中に寄生する花ビルです。花ビル。生態は水生昆虫などを捕食するが、幼生時には大型哺乳類の鼻腔に侵入し、その場で寄生しつつ成長する。5から10センチほどに成長すると、宿主の体を離れていく。寄生期間はおおよそ1ヶ月で、その後は20センチほどに達する場合がある。これらは山間部の清冽な渓流に生息し、東南アジアなどの高地に多く見られる。日本でも本州の一部、九州各地、奄美大島などに見られるが、他の場所で生息している可能性もある。とはいえ、そもそも生息地が人里離れた場所であることが多く、日本での寄生事例は少ないが、事例としては珍しくはない。ヒルなんて気持ち悪い。早く取ってください。わかりました。ヒルに麻酔をかけて引っ張り出します。少し待ってください。ヒルに麻酔？そんなまどろっこしい。引っ張り出しちゃえばいいじゃないですか。そういうことをした事例もありますが、やめておいた方がいいと思います。このヒルは次第に大きくなって、やがて鼻腔から尻尾を出すようになるんです。最悪だ。さすがにそこまで来ると、人間側でもヒルに気がついて力ずくで引き離す人もいるんですが、ヒルががっつり鼻の内側に吸い付いているので、強烈に痛いそうです。でも取らないとこれ大変なことになったり。そうでもないんですよ。え、あなたもそうだったように、寄生初期は自覚症状がほぼありません。成長してきたヒルは吸血箇所をたびたび変え、その際に血液凝固阻止成分を注入された傷口から出血が起こり、貧血症状も起きますが、命に関わったり永続的に寄生されたりするわけではありません。長くても1ヶ月で勝手に離れていきます。なので昔はそれを待つ人もいたようですが。でも鼻からヒルがはみ出した状態になるんですよね。なりますね。激しく不快で不安だそうです。麻酔して取りましょうか。お願いします。というわけで、キムさんの鼻の中のヒルに麻酔をかけ、ヒルを取り出したのだが、あー、これまずいですね。早めに取っておいてよかったです。鼻の粘膜が腐っています。ピンセットとストローでヒルを取り出した後に分かったことだが、キムさんの鼻腔内の粘膜は腐っており、治療を要したという。鼻ビルの幼虫は5ミリから10ミリ程度、細く乳白色をしていて、山の清涼な水の中で獲物が来るのを待っている。山の湧き水に触れる際には十分にお気をつけよ。ご視聴ありがとうございました。裏世界ラボではハイクオリティな際どい漫画を毎日投稿するので、チャンネル登録よろしくお願いします。暇つぶしがてらにコメントを残していってください。みんなで盛り上がりましょう。